おはようございます。もみじさん。うん、うん、よし、よいしょ。うん、どうかな。うん、よし、うん、よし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 、うん。舐めなくていい。うん、よし、よし、よし、痛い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 です。うん、うん、うん、じゃあ、起きるよ。はい、はい、はい。終わり。